ゆったりと流れる美しい雲、青空広がる東京レース場。前日に降った雨のため絶好とは言えないやや重発表となりました。このくらいの馬場の方が合っている馬娘もいますからね。虎視眈々と上位を狙っています。3番人気は待機シャトル。この評価は少し不満か。2番人気はこの子。スペシャルウィーク威風堂々とスタートを待つのはこの馬娘、二冠馬娘チンボリルドルフ、1番人気です。私が一番期待している馬娘、気合い入れてほしいですね。ゲートイン完了、出走の準備が整いました。スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは16番マヤのトップガン。スペシャルウィーク期待通りの結果を出せるか。1番人気チンボリルドルフ、16番快調に飛ばしていきます。先頭は16番単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは7番と16番。2人とも鼻は譲りません。2人がレースを作りそうですね。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。さあ花に立ったのは7番、このままリードすることができるか。続いて16番、3番手には廃棄シャトル、そしてその内から行ったのはシンボリルドルフ、その後ろにマチカネタンポイ、アグネスターキオ並んできた。その内並んで3番、外からマヤのトップガン。スペシャルウィーク並んでくる、外を回ります。15番、内から桜爆心号。14番、並びかけてきた玉もクロス追走、その後ろに5番、差がなく18番、内17番、後方2番手に2番、ポツンと1人、9番、意気揚々と先頭を行きます。7番、どうでしょうこの展開。かぶってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが、大欅を越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。シンボリルドルフが前を並んでいるぞ。さあここから先頭を伺うのはマチカネタンクイザー、シンボリルドルフ。とどろけ天下無双の稲鳴き。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはマチカネタンクイザー。残り4分、シンボリルドルフ完全に抜け出した。行きました、シンボリルドルフ。一気に上がってくるシンボリルドルフ。残り200、シンボリルドルフ足色は衰える。シンボリルドルフリードは1馬身、熾烈なデッドヒート。食い下がるマチカネタンクイザー。シンボリルドルフ今ゴールイン。シンボリルドルフ URA ファイナルズ準決勝を制しました。頂点まであと1つ、決勝へと駒を進めた。2着にはマチカネタンクイザー。唯一抜きんでて並ぶものなし。